落ちたよ。大丈夫か？落ちた。やめとけ。ピッコ落ちたな。もう今やめとけ。やめときな。びっくりしたな。落ち着いたか？びっくりしたな。ここもう階段使って降りるようにしな。な。さっきおトイレ降りて、下降りな。ゆっくりしてんだよな。びっくりしゅうな。よかった。なんもなかったよかった。